魔界の空でピカピカ渋谷区までも心はプラ笑って走ってドッキドキルンちょっと変なパワーがバン黒い翼フラフラスウェイでも夢を諦めくブライトネスプレイ子供みたいにほらほらおい俺はまだまだ just a boy 体充電ときめく日周りが動くスピードに止まらねえよ胸がブンブン小さな悪魔のライジンブルーム I just a boy 羽ばたくよ in this world